いやーでも久しぶりのスモールだったな。あの懐かしい引きが味わえただけでも、まあ、とりあえずはよしとしますけど、どうにかしてあげたいですよね。こういう高いところ用の網持ってこないとダメってことだよね。まあ、なんていうか魚は多い感じ、何かしらやっぱ結構いるっていうか。ハリスが 1.5 なんで、まあ、今ぐらいのやつだったらもう普通にいけると思うんですけど、あれ以上でかくなっちゃうとちょっとやばいよね。あ、来た来た来てるけど乗らない。あ、焦った、ちょっと焦った。いや、そりゃさっきのバス来ちゃったら焦りますよ。いや、多分いるだろうなぐらい思ってたけど、本当にいたからね。当たりが止まっちゃったね。さっきは入れ食いだったんだけど、入れ食いっていうか入れ当たりっていうか。来た。ツーンって当たるんだけどな。たまに当たるんだけどね。重りがちょっと重すぎて違和感があるのかな、加えた時に。ちょっとね、滝のというか席の方に近い方に投げてみてましたけど、今ね、何気なく見てたんだけど、ここ普通に人渡ってましたね。さっきもね、なんか地元のおっちゃんっぽい人がね渡ってて、あ、こう渡っていいんだみたいな。車だけダメなのかもしれないね、もしかしたら。草の際がちょっと怪しいんだけど、今度はバス、船でした。さてどうするか。おお、抜くしかねえか、そのまま。抜けるかな。抜けると思います。ごめんね。あ、取れた。船、来い。来いかな。水辺に。船っぽいですね。銀船っぽいですよね。とりあえず外してあげましょう。ありがとね。はい、ありがとう。船釣れたことにはね変わりないんで嬉しいですけどね。さっきのバスちゃんがねさっきのバスちゃん逃がしちゃったのがちょっとショックですよね。じゃあバスちゃんを狙ってまたねやっていきますか。いや、なんていうかな、こんな単純な仕掛けに、しかもミミズで食ってくるっていうことは、もう結構なんていうの、擦れてないんでしょうね、おそらくね。まあ、素人的な意見ですけど。それか、また来た。ルアーとかで狙ってる方が多いから、生き餌とかあんまり使う人がいないってことかな。まあ僕基本的に釣りたいんでね、もちろんルアーも持ってきてるんだけど、何よりチョーカーあげたいっていうのがね
大事なんで。ちょうどやっぱね、草があるところっていうのかな、この辺りちょっとうまく示してないましたけど、草がこうちょっと出っ張ってるじゃないですか。その下あたりにで今船かかれましたね。そういった隠れるところをこう抜けた。小さいのが立ってるんですよね。さっきみたいにバスとか船とかだともうグーって持ってくんで、ね、小さいんですよ。当たってはいるんだけど、すんげえ小さいのがコツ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 なんか当たってるだけで、カマツカも結構ねよく釣れたなって感はありますよね。下はね厳しいんですよ。この下にもさっき行ったんだけど、ちょっとね入ってまあなんていうの、荒れた状態っていうのかな、そういうところだったんで、もうなんか何やってんだか分かんないでこっち行きました。で一番最初にカマツカ1匹釣って、その後スモール30ぐらいのバラして、でその後フナ30センチぐらいのやつ釣れたっていうところですね。でこの橋がね、なんか車通れなくて反対が車止められたんだけど、わざわざ反対対岸来ましたというわけです。今 LINE でね、仲間に釣れたよって送ったんだけど、あとレポートね、どんな感じのところかっていう。ラストチャンス。5時13分、あと15分ですね。来た。ぐるっと来た。なんか来た。なんか来た。なんだこれ。なんだ君は。なんだ君は。ギルもいるんかい。マジか。なんだよ、締めギルちゃんですか。そりゃ釣れるよね、ミミズだもん。映ったかな。ブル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 してたのはギルか。なんかね、当たりが小さいなと思ってたんですよね、ずっと。まあ魚種は結構いりますよね、おそらくね。ちょっと5目釣りまではいかなかったけど4目だったけど、まあいいや、とりあえず今日は帰りましょう。また来ます。ありがとうございました。やっぱあと10分遅かったらやばかったな、真っ暗だったな。さすがに今日月明かりも出そうないからね、ダメ、上がってよかった、正解だった。もう奇跡的に最後のギルが釣れるっていうね、まあ、その前にね、その前にめっちゃでっかいのがね来たんですよね。あれがねちょっと遠かったんで、フッキングがちょっと甘かったと思うんですね。だから巻いてる途中でね、ふんってなんか軽くなっちゃって、あれだけはゴリ巻きしないとダメだ。そこは自転車だから。はい、お疲れ様です。もうすっかり真っ暗ですね。いやでも久しぶりにちょっと釣りを楽しめて、なんか後ろカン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 うるせえな、なんだ竿が当たってんだこれ。めんどくせえ。とりあえず帰ります。 ITC
猪瀬運送がお送りするキャッタリズラム交通管制センター森下夏子さん、お願いします。では、この時間の高速自動車道、右行ってきたりね、県道の外回りで一部通行止めです。県道の外回り、事故のため川島インターと北本インターの間は現在通行止めとなっています。通行止めの事故、このため川島インター出口付近で3キロ渋滞です。はいはい、ニヤじゃないですか。あ、それでなんか川越街道とかもめっちゃ混んでんのかな。犯罪目的で故意に切ってるケースがあるらしく、車内を調べられて、あっという間に当たる。